この際、稲田朋美君から関連質疑の申し出があります。石原君の持ち時間の範囲内でこれを許します。稲田朋美さん、稲田さん、はい、自由民主党の稲田朋美です。午後の質疑に関連をいたしまして、2、3質問をいたしたいと思います。まず最低保障年金7万円ですけれども、例の年金の試算は紆余曲折の上お出しになるそうですけれども、お出しにならない理由をあれこれ答弁される総理はじめ閣僚の姿が、私は民主党の隠蔽体質そのものだなと見ております。しかし私はその試算を出す出さない以前にですね、この最低保障年金7万円に大変な問題があると思います。小宮山大臣にお伺いいたします。そもそもこの最低保障年金7万円ですけれども、6万でも8万でもなく、なぜ7万円ですか。小宮山厚労大臣。7万円というのは今基礎年金が6万6000円ですけれども、それよりも少し上の段階ということだと思います。これは民主党の中で考えたことでございます。稲葉さん。そうなんですよ、基礎年金 6.6 万円を、上にですね丸めて7万円にしただけの、そういう数字なんです。毎月その7万円の年金をですね、65歳以上の高齢者全員に配ったら毎年一体何兆円かかるんですか。小宮山大臣。小宮山厚労大臣。これはですね、これは制度、具体的制度設計は来年の法案提出に向けて民主党内で今検討されていると承知をしていますが、全員に配るということを言っているわけではありません。低所得者の方々に所得比例年金をベースにいたしまして、その上にどこまでの年収にかけるか、どこから減らしていってどこからなくすか、その制度設計によってかかる財源は違います。その制度設計について今具体的な詰めをされているというふうに聞いています。稲田さん。2009年のマニフェストでは全ての人に7万円配ると書いてあるんですよ。そしてどれだけかかるか、約25兆円なんです。そうなの、月額7万円を年額84万円にして、65歳以上の人口3000万人をかけると、すぐ出てくる、そういう数字なんです。25兆円なんですよ。じゃあ、今の基礎年金の国庫負担金はいくらですか。小宮山厚労大臣。今委員がおっしゃったことは違います。それはどういう人でも最低7万円になるということなので、所得に比例をして保険料を払っていただきますから、高額な方にはその7万円はいきませんし、そこを合わせてやるということなので、7万円をすべての人に配るというのではなくて、最低保障を7万円にするからすべての人が7万円以上の、年金を受け取ることができるという意味です。稲田さん。所得制限することぐらい私は分かってますよ。でも単純にかければ25兆円なんです。そして所得制限をねするといたしてましても、所得制限するにしても、民主党がおっしゃるんですね、多くの人に最低保障年金7万円を配ろうとすれば大増税が必要になるんですよ。25兆円と今の基礎年金の国庫負担金は10兆円ですから、天文学的に違うんですよ。それをですね、それをじゃあ今の基礎年金 6.6 万円をもらえる、その要件は満額もらえる条件は何ですか。小宮山厚労大臣。ちょっと委員のご質問の意味がよくわからないんですが、先ほどの20、おっしゃるような金額にはなりません。今ちょっとここに図を持っておりますけれども、すべての方が所得に比例をして、保険料を納めるわけです。それで7万円に達しない無年金や低年金の方にどういう形でか最低保障を一定の金額から入れて一定の金額でやめると、その制度設計の仕方によって、金額は変わりますが、全員にこの最低保障をするわけではございませんから、今委員がおっしゃった数字は間違っています。小宮山さん、議員の質問は国民年金を満額もらえる条件は何ですかと、こう言って今国民年金、はい、現在の6万6000円ですか。それはフルに全部掛け金を払った人です。40年間払った人です。はい、稲田さん。
そうなんです。フルに6万6千円もらおうと思えば、40年間、真面目にですね、その保険料を払ってきて初めてもらえるんです。ところが、民主党のマニフェストではですね、最低保障年金7万円、すべての人にタダで配ると書いてあるんですよ。ですから、そんなうまい話はないんです。そして、それをですね、大増税しないでおこうと思えば、大増税しないでおこうと思えばですね、所得制限を厳しくして、そして増税をしなきゃいけない。そして、試算の中にあるように、年収420万円以上の中堅の真面目に働いたサラリーマンは増税をして、しかも年金は減ると、そういう話になっているわけです。試算を見たら明らかなんですよ。ですから、そんな無理なですね、私はそんな無理な最低保障年金を私は撤回をされるべきだと思いますが、総理いかがでしょうか。小宮山厚労大臣。ですね、ですからその移行期間が40年ぐらいと今考えていますが、それは何も払わない人に全部やるということではなくて、20歳になった人が、こう駆け出して65歳までの間に40年間かけると、その時所得がゼロの人はゼロということで申告をしていただく。それで先ほどのような形で所得比例で一定の低いところまでを最低保障を入れるということなんで、決して無理なものではございません。稲川さん。マニフェストによれば、すべての人がですね、ただで最低保障年金7万円もらえると、みんな誤解してるんですよ。ね。ですから、そういう絵空事をですね、言うので、私は、無理なことをですね、無理だと言わないことが、私はこの問題の根本だと思います。岡田社会保障税一体改革担当大臣。まあ、今日はNHK テレビも入っておりますので、国民の皆さんに正しく伝わる必要があるというふうに思います。我々は全員に最低保障年金7万円を全員に配るなどということはマニフェストにどこにも書いてございませんし、それは何を根拠に言っておられるのかですね。我々は月額7万円の最低保障年金を実現しますということを言っているだけです。そしていやそれで最低保障年金7万円を全員に配るのではなくて、結果的に最低7万円すべての人が年金をもらえるようにするという、これは所得比例年金と組み合わせでそういった形を取るということを言っているわけで、全く委員の言っておられることは事実に反します。稲川さん。そんなことないんですよ。マニフェストを呼べばですね、無年金がなくして、掛け金を払ってない人も、すべての人に最低保障年金7万円を保障すると書いてあるんですよ。2009年のマニフェストに。ですから、それをですね、そういう無理なことを、私は撤回をされるべきだということを言ってるんです。そして、すべての人が最低保障年金7万円もらえると思って、民主党に投票をして、そういう偽りの選挙でですね、どこまでこの最低保障年金7万円のですね、嘘の上塗りをされるのか、その点を指摘したいと思います。質疑者に申し上げますが、私は質疑者は、書かれているようにどんな質問をしても何も申し上げるつもりはありません。しかし嘘ということはお使いにならん方が僕はいいと思います。はい、岡田担当大臣。我々が2009年のマニフェストなどでですね、使っている絵はこういう絵です。どこに最低保障年金全員にもらえる絵になってますか。全くそうなってないじゃないですか。訂正してください。はい、稲田君。2009年のマニフェストの18ページには、すべての人が7万円以上の年金を受け取れる最低保障年金を創設すると書いてあるんです。それで、いつから7万円もらえますかという、そういう問い合わせが殺到したと聞いております。ですから、国民は最低保障年金すべての人が、掛け金何もかけてなくてももらえるということで、誤解をして皆さん方に投票したということを指摘いたしております。岡田担当大臣。我々が2009年のマニフェストで書いておりますのは、消費税を財源とする最低保障年金を創設し、すべての人が7万円以上の年金を受け取れるようにする、所得比例年金を一定額以上受給できる人には最低保障年金を減額すると書いてあるんです。稲田さん。ですから、すべての人が7万円以上年金を受け取れるようにするということで、
私は最低保障年金7万円受け取れるというふうに誤解をして、でですね、投票した人がいると、いつまでそういう嘘を、ごまかしをされるのかということを申し上げているわけです。次の質問に移ります。総理、静粛に願います。どうぞ次の質疑に入ってください。もう一問、赤澤議員の質問に関連をいたしまして、総理に質問いたします。首都直下型の地震、それから東海型の東海地震に備えまして、私は東海道新幹線の代替機能としての北陸新幹線の延伸の重要性が増したと思いますが、その点についての総理のご見解をお伺いいたします。前田国交大臣。福井の新幹線についてはですね、ぜひこの年度内には決めたいというふうに思っておりますが、今有識者の中でですね、この採算性等について、事業性について、最終的な詰めを、評価を行っていただいているところでございます。稲田さん。総理、北陸新幹線の延伸の重要性についての認識をお伺いいたします。野田芳彦内閣総理大臣。今前田大臣がお話をされた通りの検討をしているというふうに承知をしています。稲田さん。総理、不断の改革は必要ですけれども、変えるべきものと変えてはいけないものがあると思います。我が国の象徴である天皇陛下、そして皇位の承継の原則は変えてはいけないものの代表だと思います。2000年以上に及ぶ男系維持の原則、今の天皇陛下からお父さんお父さんお父さんと遡って神武天皇まで続くこの伝統は、圧倒的に美しい、世界に例を見ない伝統だと思います。これは変えるべきではないと思います。皇室典範第1条の高等、そして憲法2条の世襲は、日本の有史以来一つの例外もなく守られてきた伝統である男系維持を前提としていると解釈すべきだと思いますが、総理のご見解をお伺いいたします。野田芳彦内閣総理大臣。ご認識は私もその通りだと思います。憲法2条、それから皇室典範の1条でこれ男系というふうに明記をしています。で、古来ずっと長くそういう形で続いてきたことの歴史的な重みというものをしっかり受け止めながら、一方で皇室活動の安定性をどうするかという観点で、これ皇位継承の問題ではなくて、今女性宮家の問題は有識者含めて議論をさせていただきますが、問題認識は私はそれ同じでございます。稲田さん。皇室典範ができる前からこの男系維持の伝統、圧倒的に美しい、世界に例を見ない伝統は続いてきているわけですから、軽々しくこの皇室典範の改正の議論はしていただきたくないと、このように思います。さて、現在永田町、そしてマスコミの中で話題になっております野田総理訪中をめぐって起きた官邸内の内部紛争という文書がございます。私はこれを読みまして、そして農水省、それから関係者に確認をいたしましたが、中に見過ごせない問題があることが分かりました。農水省を舞台にして対中輸出政策の混乱に乗じた危なかしい事業が展開をしていることが明らかになりました。しかも今や一般企業を巻き込み、中国の日本に対する信頼、そして農水省に対する信頼をも揺るがしかねない事態に発展をいたしております。まずこの疑惑の舞台となっております農水省の対中モデル事業を説明をいたします。まず一昨年の12月に筒井農水副大臣と中国の企業である中農集団との間で覚書を締結をいたしました。その内容は、北京に農林水産物を展示即売する展示館を作って、そこに日本側から農林水産物を輸出して展示館で展示即売するというものですと。
昨年の7月に、日本側の窓口の一般社団法人農林水産物等中国輸出促進協議会が設立をされ、高額の入会金と会費を支払わせて会員を集めていますが、未だ展示館はオープンはいたしておりません。このモデル事業の中心的な人物が農林水産省顧問の田中公夫氏です。パネルを示してください。この田中公夫氏がですね、このような名刺を持って、農林水産省顧問田中公夫なるという名刺を持って、中国と行き来をして、この事業を立ち上げたのです。質問通告をいたしておりますので、加納大臣、簡潔にお答えをいただきたいのですが、あなたは平成22年12月8日、田中公夫氏を農水省顧問に任命をされましたが、その時の田中氏の職業は何ですか。加納農水大臣。まず冒頭に今先生から危なっかしいという言葉がございましたけれども、これはぜひですね、撤回をしていただきたいと思うんです。今事業が継続中のものであります。それに対して主観でですね、そういうふうなことを申されるというのは、私はこのぜひ一つ慎重であっていただきたいと思います。そして12月の件での顧問就任時、どういうふうな立場であったか、これは国会議員の公設秘書でございます。稲田さん。ここがですね、私は全く理解ができません。民主党の衆議院議員の公設第一秘書を、公設第一秘書の身分のままで農水省の顧問に任命をされるということは、前代未聞のことだと思います。私は5年間の農水省の顧問の就任状況を調べました。そうしますと、すべて農水省 OB もしくは外務省 OB です。農水省の事務次官、そして審議官、そして元大使など、現職の公設の第一秘書をその身分のままで農水省の顧問にしたことは、これが初めてです。しかも農林水産省組織規則583条によりますと、どのような場合に農林省の顧問を受けるかといいますと、重要な施策に参加するために顧問を置くとなっております。大臣、なぜ衆議院議員の一公設秘書をその身分のままで前代未聞の任命をして農水省顧問にされたのですか。加納農水大臣。今我が国にとりまして、農産物の輸出の問題が大変重要なテーマでございます。そういう意味で私どもといたしましては、田中氏のですね、基本的なこの知見、そして人脈、そういうふうなものを活用して、そしてこの中国に対する輸出の拡大につながっていくなら、まあ、このようなことで私どもとしては顧問していただいたということでございます。そして同時に、申させていただきますと、やる国会におけるところの議員の公設秘書というのは、兼職というふうなものにおきましては、議長に届出をすることになっております。これは6ヶ月未満というような規定が決められております。4ヶ月後に辞任をいたしておりますので、これは何ら問題がないものと思っております。稲田君。この田中顧問はですね、農水省顧問という肩書きで、農水省の経費で中国に3回、国内に2回出張して中国側と交渉して、このモデル事業を立ち上げました。ところが7月に農水省顧問を辞めています。どうして辞めたんですか。加納農水大臣。実は、この顧問を就任していただきましてから、中国の中農集団という8万人の雇用をしておるところの、いわゆる企業がございます。で、その企業が日本の農産物を受け入れると、まあ、こういうようなことからいろいろとご尽力をいただきまして、3月の震災の前でありますから、震災の後ですの3月の20日前後に、私自身も
この関係の団体の方と一緒に、その中農集団に対して、いわゆる日本の農産物を輸出をするというようなことで、参る予定をいたしておりました。そういうような尽力をしてくれたというふうなことも、この先生にもご理解いただきたいと思います。そして、やはり農林水産省がですね、基本的に農産物の輸出というものをですね、なんとか1兆円くらいにしたいという、これはもう我々の政権にとっての大きな目標なわけです。で、そういうものを考えたときにね、ただ単に机の上で1兆円をったって言ったってですね、これは動かないわけでありますから、やはりいろんな形で民間のですね、動きがレールに乗るというふうなことまでは、農林水産省としていろんな形で支援をしていく。そういうふうな基本的な考え方に立って、田中氏はいわゆるその中国側の中農集団と、それからこちらの受け皿作りというふうなもので協議会が設置されたと、まあ、こういうようなことを受けて顧問を退いていただいたと、こういうことでございます。ちょっと議論の中身に干渉するつもりはありませんが、先ほど大臣はこの顧問が4ヶ月後に辞任をしたから問題がないというご発言なさいました。で、稲田議員は12月に就任をして7月辞任だと、いや7月までやったと、顧問をね、はい、要するにだから7ヶ月やっとったとおっしゃっとるんで、はい、ここの数字的な感じをきちっとしてください。はい、加納大臣。あの前段の件は公設秘書を辞任したということです。あ、秘書、はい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 、はい、受け止まりました、はい、これは失礼しました。稲田さん、質問に端的にお答えをいただきたいと思うんですが、私の質問はどうして顧問を辞められたのですかという質問なんです。それに対する もういいです。お答えはこの民間の協議会を立ち上げて、辞めたとおっしゃるわけです。私はその今のですね、ご答弁を大臣がおかしなことだと思われないことに非常に違和感を覚えるんですね。この田中顧問はですね、昨年の7月8日金曜日に顧問を辞められて、そして土日を挟んでその3日後にですね、この協議会の代表理事に収まっておられるんですよ。ということは田中顧問はこのモデル事業を立ち上げて日本側の窓口になる民間団体を作ってですね、その代表に収まってるんです。まあ、自作自演の天下りみたいなもんなんですよ。農水省の顧問が自分で天下り先の民間の協議会を作って自分で天下る。しかもこの民間の協議会はですね、会員から多額の会費入会金を徴収し、そして商標利用料として1%のマージンをもらう、そういう民間の、企業なん、民間の協議会です。その代表理事に農水顧問が天下って、自作自演の天下りにまさしくですね、農水省の顧問という地位を利用させたんです。しかも、筒井副大臣の1月の会見によりますと、田中さんの方から対中貿易をしたいという話があって、勉強会を立ち上げて、そこに大臣も参加をされて、中国輸出するのに農水省が支援協力することになったとおっしゃってるんです。結局田中さんの対中貿易を農水省が支援するために田中さんを顧問にしたということなんです。大臣、こんな私的なことに農水省顧問という発令をしていいんですか。人事権の乱用ではありませんか。加納農水大臣。先生、ぜひ一人のですね、方の人格にも関わることですから、ぜひ慎重に発言していただきたいと思いますが、私、先ほど申し上げますとおりに、人脈とですね、知見によってですね、そしてその中国とのこの農産物の輸出ということについて、前進を自主的にするというような可能性が大きかったんです。3月のですから20日、それで私もこの中国に渡るというようなこと、そこまで彼は努力をしてくれておったということなんです。それが震災においてまさしく途中で飛んだしたと、こういうことでございますから、ただ単にその田中氏がですね、を利用してというようなことは、先ほど先生が自作自演と申されましたけれども、私どもとしては決してそのような偏った形で顧問就任を、この要請をしたということではございません。
稲田さん。今震災が起きて頓挫したとおっしゃいましたけれども、この民間の協議会を立ち上げたのは震災の後の7月のことなんです。ですからこの農水省の顧問という地位を利用してですね、対中ビジネスを立ち上げて、そこに自作自演の天下りをし、それに加担をしたのが農水大臣、そして農林省ということになると思います。そして大臣、何よりも問題なのは、私はこのモデル事業自体がですね、大変危なっかしい、しかも多額の入会金と会費を支払って、入られた会員企業がですね、権益はいらないのだと騙されて、そういう誤解をして入会された可能性があると思います。大臣、田中氏はこのモデル事業では中国の権益を通さずに輸出できるという触れ込みで会員を募集をしているんですけれども、このモデル事業で中国に対して輸出するのに権益はいらないんですか。加納農水大臣。権益がこのいらないというような形で会員を募集したというような事実は私どもは把握いたしておりません。まずそれを言って申し上げたいと思います。それからなぜ、顧問を辞められたかということは、先ほど申し上げましたとおりに、農林水産省としてはですね、ある程度このどこの政府もそうですけれども、貿易に関してですね、支援をしていく場合は政府としても応援するわけですよ。しかし協議会というこの窓口ができたというようなことになりますならば、当然それは退いていただくというふうなことになったわけでございません。それが7月ということでございますから、決して危なっかしいというようなこと、偏った形で私どもがこの顧問の要請をしたというふうなことではないということをご理解いただきたいと思います。稲田さん。大臣、どう言い訳されようとですね、異例の前代未聞の一衆議院議員の公設第一秘書を農水省顧問に任命をして、そして民間の協議会ができたら、その顧問がですね、その代表理事に収まっている。これは私は絶対理解のできない、まあ農水省の私物化のような問題だと思います。また先ほど大臣はですね、権益がいらないなどということを言って会員集めをしたことはないと承知をしているとおっしゃいましたけれども、昨年の8月のですね、協議会の案内では、検疫条件、衛生条件が整っていないため、輸出できない品目については、特別に通関できるよう働きかけをしておりますと書いてあるんです。ですから、この企業、会員の企業はですね、この検疫について特別な条件で輸出できると信じて入ってるんですよ。大臣、検疫はいらないんですか。加納農水大臣。当然先生ご承知のとおりに、検疫についてはですね、いろいろと輸出のことについては各県もそれぞれ規制緩和してもらいたいというようなこと等々で努力しているとおりに、当然この田中氏におきましても、検疫については何とかこのしてほしいというようなことの働きかけをするのは民間の活動としては当然ことじゃないでしょうか。ですから私どもとしてそれはその通りになりますよなんていうようなことを申し上げたものございませんし、また田中氏がその検疫というふうなものは大丈夫なんですよというようなことでこの会員を募集したというふうな事実はないものと私どもは思うわけでございます。稲田さん。思うわけでございますじゃなくて、特別な通関できるようにね、しますと言って協議会が案内を出してですね、そして会員を募集をされているわけであります。質問通告をいたしておりますので、次の質問いたしますが、ちょっと待ってください、チャンス与えますから。いやいや、非常にね、まだ立って質問続けてますから。はいはい、稲田さん続けてください。はい、質問通告をいたしておりますのでお聞きをいたしますが、この協議会に何社会員が集まって、いくら会費が集まったのか、また基金はですね、どれぐらい集まって、そのうち中国にいくら支払い、未払いに陥っているものがあるのか、また中国側との関係で今後どれだけの経費がかかるのか、またこの展示館はですね、昨年の9月にオープンの予定でしたけれども、いまだにオープンされておりませんが、一体いつになったらオープンされるのかお伺いいたします。はい、加納農水大臣。
まずオープンが9月に予定というふうな話は私は聞いたことございません。3月くらいにを目指してその準備をしているというふうな話を聞いておるところでございます。それからもう一つは何ですか。お金やら出資金やら。これはですね、先生ね、先生もの弁護士ですからお分かりの通りに、今いろいろとこの中央集団と協議会の間で、この事業を継続してやってるわけですよ。そういう中で政府の立場の私のがですね、民間の立場のになってね、いろんなことを申し上げるっていうのはね、そういうふうな立場にないものと、私もそういう性格のものでないと思っております。あ、加納さん、さっきどうしても答えたいということは何だったの？答えて。もういいの？まだ続けられるだろう。いや、言うから最後答え。委員長。はい。よろしいですか、先生。はい、はい、大丈夫です。いろいろですね、危なっかしいとか、いろんなことを、その自作自演だとかとこういうふうなことを、先生、申されたわけですけれども、私はこれ、全国の人たちがテレビでですね、いろいろと見ておられるわけですよ。やっぱりそういうことを考えたときにですね、どうしてもですね、やはり誤解を生んでしまうというようなことについてはですね、一言私としても申し上げさせていただきたいんです。それは原発事故というふうなことにおいて、その後いろんな形でですね、この高いハードルをなんとか超えるべく輸出を増やそうというようなことで民間の間でも努力していただいているんです。そこで昨日ですね、いわゆる土井副大臣が、中国の駐日大使、鄭大使とお会いになられたんです。そして鄭大使からですね、この事業について、支援を引き続いてやっていくというような、そういう意向が示されたと、こういうふうなことにおける報告が私にあったんです。このことは中国の政府としても、きちっと支援をしていくというふうな、そういう明確な意思が示されたと、こういうふうなことだということだけは申させていただきたいと思います。稲田さん。大臣、質問にお答えになってないんです。私、昨日、質問通告をいたしております。一体ここに、いくら、何人会員の企業が集まって、いくら会費が集まって、基金が集まって、そして、そのうち中国側にいくら支払い、それがどんなお金で、未払いに陥っているのはいくらあって、将来の条件は何ですかという、そういう質問通告をいたしておりますので、それについてお答えください。加納農水大臣。私、答えさせていただいております。結局ですね、これは今継続しておけるですね、民間の仕事なんですよ。それに政府の私の立場のものがね、その中身についてですね、申し上げるというのは、そういう性格のものではありませんということを申させていただきます。稲田さん。民間の企業って都合が悪くなったらおっしゃるのはおかしいんじゃないですか。しかも、これはですね、協議会が立ち上がるまでは、農林水産省が自らこの中農集団から代表を呼んで説明会を開き、そして参加のですね、企業を募集をして、後日ファックスでですね、参加する企業をですね、募っているのは農水省がやられたんですよ。で、一般協議会に立ったから民間のことだから言えないとおっしゃいますけれども、農水副大臣はこの協議会のですね、通帳2通を見たと記者会見でもおっしゃってますし、昨日質問通告もいたしております。加納農水大臣。基本的にですね、何遍申し上げますけれども、私どもの立場としてですね、その民間の経済行為のことについて云々ということは、これは申し上げる性格ではないと、こういうふうに思っております。それから農林水産省がいろいろ働きかけたということ、これはですね、昨年の1月にいわゆる鄭大使も参加をしていただいて、私も参加をして、そして中農集団の劉会長がご指示になられて、そこでこの日本の国からの農産物の輸出について促進をしていこうというようなことの話し合いがなされて、まだ協議会が立ち上がってなかったんです。ですから協議会が立ち上がってないから、こういうようなことで、この中国側としては受け入れるというようなことの考え方がありますよというようなお知らせを申し上げたということでございます。そして協議会が誕生してからは、農林水産省からはそのようなことは、その行動は行っておりません。
答弁と質疑が少しすれ違っておりますので、この出資金であるとか会費であるとか中国にどれぐらいお金を払っているかの件につきましては理事会で協議をいたしますので、そういうことを前提にご質問ください。はい、じゃあそれ昨日ですね、事務方はですねある程度答えたんですよ。でもきちんとしたことを今日答えるとおっしゃいましたが、大臣がお答えにならないのであれば、しかもそれをですよ、この点についてだけ民の民間のことだということでお答えにならないのであればそれでいいですけれども、それについては理事会でぜひ協議をいただいて資料請求をしたいと思います。総理お伺いをいたします。今質問しただけでもですね本当に問題があって、どうしてこんな方をですね農水省顧問にし、しかも協議会が立ち上がったのか非常に疑問ですが、総理は昨年の中国訪問でタイトな日程の中で急遽わざわざこの展示館に行かれて、しかも日中首脳会談に筒井副大臣を同席されて、日中首脳会談の中でこの問題を出されたんですね。私はそういうことをですね軽々しく日本の総理大臣がやられることによって、今全容のわからない危なかしいこの事業を総理が裏書きして保証されることになるのではないかと思っておりますが、いかがですか。農水大臣ちょっと待ってください。総理大臣のご答弁で今のことが事実かどうかの確認を願います。野田佳彦内閣総理大臣。訪中をする直前に筒井副大臣からこの常設館の視察をしてほしいという要請をいただきました。それを踏まえて空港に降りて、そのいわゆる首脳会議が始まる前の道すがらだったもんですから、途中で降りて10分ほど作っている様子を見てきました。でそのことをもって首脳会談に何か私が言ったということはありません。農産物の輸入輸出、いわゆるその農水省が推し進めていることについての理解は求めていますが、この調節の云々という話は個別の話は全くやっておりません。稲田さん。筒井副大臣の記者会見ではですね、首脳会談でこのことを総理が持ち出されて、この展示会のこの事業のですねキックオフになったと答えられているんですよ。私は総理の今のお答えを聞きながらですね、あまりにも危機感がない。日本国の代表である総理大臣はですね展示をしたことのですねその影響をきちんと考えて行動していただきたいと思います。結局ですね、国家という公のものを、この農水顧問の問題もそうですけれども、私は私物化しているとこのように思います。民主党政権になってから落選議員を総務省の顧問にしたり、民主党の党職員をですね国家公務員にしたりですね、同じことなんですよ。で私はですね、誰ですか国家公安員って。国家公安委員長ですが、いや国家公務員として政府として採用していると、同じように私物化の例だと思います。委員長、はい、この問題はですね、はい、まだまだ闇が深いんです、はい、農林水産物の輸出の名を借りてサプリメント業界のつながりなど疑惑は深まっております。このモデル事業の中心人物である田中公雄氏の党委員会への参考人招致を求めます。はい、理事会で協議をいたします。以上のような質疑に対して加納農水大臣。重ねて申し上げますけれども、先生、危なっかしいとかなんとかという言葉をよく使われますけれども、今中国側と日本側で民間同士ですね、なんとか輸出をこの拡大していこうというようなことで懸命になって努力がなされている継続中のことでございますから、ぜひこの点はですね、この言葉そのものの表現もですね慎重であっていただきたい。そして中国側も先ほど申し上げました通りに停滞しも支援をしていきたいという意向を示しているわけでありますから、これは日中間の関係においても私どもはきちっと今後この輸出拡大について農林水産省としていわゆる手続きに沿った形でこの事業だけではなしにいろんな輸出拡大につながっていくものに対していろいろと後押しをしていきたいとこう思っております。稲田さん。慎重にしていただきたいのは加納大臣、あなたの方です。公設秘書をですね農水
顧問にし、そしてそれを協議会の代表に収まる、自作自演の天下りなようなことに農水省を使わないでいただきたい。また総理もですね、軽々しくその展示館を視察するというようなご自分の影響を考えが行かれたことの影響を考えていただきたいと思います。最後に総理にお伺いをいたします。今年はサンフランシスコ平和条約発効から60年目の節目の年を迎えております。私はですね、やっぱり外交というのは発信が大事だと思います。尖閣問題もそうです。あの中国人船長を圧力に負けて、そして釈放したということで、世界中から日本の外交の弱腰外交を笑われていると思います。民主党政権になってから韓国に、そしてロシアに竹島、北方領土を不法占拠していると言えなくなっているんです。総理にお伺いをいたします。竹島は韓国によって不法占拠されていますか。総理に聞いております。外務大臣、現場光一郎君。ロシア、北方領土もですね、そして竹島も我が国の固有の領土であります。法的根拠のない選挙が行われている。今の表現はですね、自民党の中でも自民党政権時代もさまざまな表現が使われているということはよくご承知おきいただきたいと思います。稲田さん。私はですね、こういう国家の威信に関わる領土問題については民主党も自民党もないんですよ。自民党がどう言ってるからとかそういうことではなくてですね、民主党政権になってから不法占拠という言葉を使えなくなってると。法的根拠なくという言葉はですね、不法占拠と同じじゃないんですか。総理お伺いいたします。あと1分ですので、野田内閣総理大臣。法的根拠のない形での選挙と今私ども使っています。またその不法選挙という言葉、今ご指摘でございましたけれども、竹島が置かれている状況については日本の法的な評価は一貫していると。その表現の仕方はその政権それぞれの判断であるということでございます。稲田さん。法的根拠がないということを不法選挙と言うんですよ。しかし不法選挙ということを口が裂けても言えないあなた方の政権がですね、私は領土を守る覚悟はないと思います。政治の役割は国民の生命、身体、財産、領土、そして名誉を守ることですから、不法選挙とすら言えない総理、外務大臣に私はこの国は守れないと思います。私の質問を終わります。次回は明10日午前9時から委員会を開会することとし、本日はこれにて散会いたします。